つぼみ水使います。バンドのある土の方からちょんがけですね。こんな感じです。それでは始めてみます。当たってる。皆さん飛ばし出るかな。山でしたね。前切ります。合わせます。
今です29.5 29.5でした。キリキリなんでした。29.5
1時5分になるところです。今日はこれで釣りを終わりにします。